ずんだもんなのだ。2025年4月25日金曜日。晴れ。警察庁は2026年4月1日から自転車の交通違反に対して交通反則切符を導入する改正道路交通法を施行する方針を発表した。この制度では反則金額が初めて明示された。例えば走行中の携帯電話使用には1万2000円、2人乗りや2台以上の並走には3000円の反則金が課される。次はループの電動キックボードも取り締まりが厳しくなるのだろうか。もう寝るのだ。